皆さんこんにちは。今回はですね、視聴者様からご質問来ましたのでね、動画をねちょっと差し替えて、本日本当あげる動画はね、こちらのね、マーク2の白化をね、なんとなくわからないようにする処理の方法みたいなあげようかと思ってね、動画撮ったんですけれども、ちょっとね、悩んでらっしゃる方がおられるということでね、動画急遽差し替えて撮っております。はい、プラモデルに関するねご質問なんですけどもね、はい、このこちらがですね、右側にあるこれ、これのね、このガンダムをコピーして作りたいということでね、作られて頑張って作られてるらしいんですけども、これのね、質問来ましたのでね、お答えしようかなと思ってます。質問内容はね、一応ご本人許可得てるんですけど、お名前隠してね、コメント部分だけね、私の動画のコメント欄からいいねしてね、やっております。こんな感じ、はい、出ております。はい、まあね、まあ増加走行とかどうやってこう形決めたりっていうことだと思うんですけどもね、はい、どんな感じにって言われるとね、センスみたいな感じなんですけども、こちらのね、元がこのマーク2ね、リバイブ版のマーク2、はい、こちらは英語白い方ね元にしますけど、こちらはチタンズ黒い方ですね。形は一緒ですんでね、どんな差異があるかというとね、なんとなく見ていただけると分かるかなという感じなんですけども、こういった経緯でね、なぜ作ってるか、こちらはね、なぜ作ってるかといいますと、TT 招待っていうね、ツイッターでの遊びがあるんですけど、その隊長機の乗り換え、連邦軍から乗り換えましたということでね、こんな感じで作ってるんですけども、はい、装甲ですね、装甲、多分こう胸のところだと思うんですね、その方の動画をちょっと拝見するとね、ここをなんかやってる感じがしましたんでね。ここ胸のところだけちょっとピックアップしてね、どういうふうに決めたかというのをねお伝えしましょうか。じゃあね、はい、このね、真ん中のここはですね、ノーマル見ていただくとね、平面になっております。はい、平面になってね、おるんで、横から衝撃受けた時に、この赤い部分とね、上の黒い部分、ネイビーブルーの部分がね、同時にダメージを受ける、そう言って考えると、弾を弾くね、ピストルの弾とかね、モビルスーツ同士の戦闘ではなくね、コックピットを降りる時にね、この赤いところが開いてコックピットをね中にあって降りてくるという、上の方も開くんですけどね、そんな時に、なるべく上の方のねカバーがあった方が、長い方が横から狙われない、下からも狙われにくいんじゃないかなと思って、ちょっと増加走行としてね、幅増しをねここをしております。はい、で、なぜ下の方を削ってるかと言いますと、ここラインがね、オリジンガンダムとかを最新のガンダム見ていただくと分かると思うんですよね。このコックピット周りってこうなってこうなってると、ちょっと湾曲、まっすぐではなく湾曲になってるということでね、はい、今のデザインだとそうやった方が説得力というかね、ニーズに合ったような感じがすると思いますので、角度をね、ちょっとだけ、変わるようにデザインしてます。そういう感じでね、最新のプラモデルとかね、設定、ガンダムの中の設定など考えてね、増加走行を作っております。この胸のところ、真ん中はそうなんですね。そして端のここら辺ですね。これをなぜこう作ったかと言いますと、このモビルスーツ、こちらのノーマルのマーク2と比べていただきますと、このスラスターとかね、かなり大型化されております。そして、足の裏、ふくらはぎですね。ふくらはぎの中もね、ここもね、一応スラスターをつける予定でございます。はい、バックパックを見ていただくとね、別にノズルの数が速さのね差ではないとは思うんですけど、一応ねアニメ的表現でノズルの数が多いと高速型なんじゃないかということでねかなり高速戦仕様のガンダムに仕上がってるという設定でね作っておりますので、
もちろんこの胸のカメラもね、大型化ね、カメラのまあまあ大きくなれば高性能かと言われるとそうでもないような気もしますけどもね、まあまあ単純に大きい方が内部メーカー詰め込みやすいですからね、同じ技術であれば大きい方がまあ遠くまで見えるんじゃないかとね、早い動きにも対応するんではないかということでね、一応カメラを大型化しております。そして、まあエアインテークね、はい、まあ排出なのかインテークなのかよくわかんないですよね。ガンダムの胸のここ、はい、空気が出入りするのか出るのか入るのか、まあどっちかわかんないですけどね、まあそういう風な感じの位置づけで多分、デザイン最初のガンダムがデザインされていたと思います。ここが空気がボーって出てたりしましたんでね、そうやって空気が入るところっていうね、まあ実車でいう車でいうところのまあフロントのね、吸気口というかね、機体とか車体を冷やすための装置に風を送るもの、周りは囲った方が風がね、はい、入りやすい流入しやすいということでね、はい、そういうふうに囲っております。そして外側のデザインね、オラインデザインどうやって決めたかと言いますと、まあランボルギーニとかね、アベンタドールなどをね、設計しているということでね、アバンタドールですよ、アベンタドールですよ、なんかよくわかんないですよね。まあそういうふうな感じでね、戦闘機ね、インテークを参考にして作られたという話もありましたので、ね、そこら辺参考にしております。あとはねモールドとかはね、ガンダムの他のガンダムのモールドとかをね、参考にしてねやってるのと、こことここでねちょっと段差があると思うんですよね、こことここでね、その段差に合わせてここの角度、この段差のこの角度ですね、ここの角度に合わせてここの角度を決めたりとかやっております。あとはもう、接合部分の強化であったりとかね、カメラのところに風がまあ大気圏内で、ね、風が行きにくいようにちょっと前に段差作っておくとかね、空力的なことを考えながら作っておりますよね。こんな感じになっております。そして横からはね、ここなぜ切り替えてるかと言いますとね、インテーク、私の中でもこれはねもうポコッと外れるもんじゃないかな、メンテナンスするときはこれポカッと外さないといけないんじゃないかなと思います。なので全面囲ってしまうとね、すごくメカニックマンが作業しにくいんじゃないかと思います。そのためにこの横ね、横のとこをちょっと切り欠きを作って、ここからねこうアプローチ、メカニックマンがアプローチしやすいようにと考えてやってる。その感じでね、モビルスーツの走行とかがパネルラインね、考えると前のここはね強度いるでしょうから溶接、そしてこの後ろのこのモールドから後ろですね、この筋彫りから後ろはパカッと開くようになってるんではないかと、そういうかと考えながらね、やるとモールドの入れ方であったりとかね、ラインの作り方であったりというのは、まあ、説得力が出てなんとなくかっこよく見えるんじゃないかなと思います。まあ、個人それぞれのね思惑があって、プロの方とかね、まあプロじゃない方セミアマとかでもね、こうやって、増加走行してオリジナルデザインでやられている方も多いと思います。そのオリジナルデザインのね、根本の考え方などをねしっかり持っていると、足の増高、胸の増高、走行ね、走行の増加、などもね、対応してこう統一感が出るんじゃないかと思いますんでね、まずはガンプラを改造する前に、どうやってすればいいかね、どうやって決めればいいか、まずはノートに何をしたいかを書くっていうことですね。改造してるとね、ここを改造してるとここばっかりになっちゃってね、すごく没入しやすい方は特にね、肩をいじった後にここ胸をいじるとね、こう別々の思惑でいじってしまって、なんか完成がちぐはぐになってしまうということが多いと思います。そうならないためにまずコンセプト、機体コンセプトなどをね、文章でも絵でも何でもいいんですけどもね、そういうものを決めてまずノートに書く、ノートに書いてからここはこうなんじゃないか、ああなんじゃないか、ね、ここはパーツ分割した方がいいんじゃないかとかいろいろ考えながら
煮詰めてからキットを改造するっていうのをやられた方がいいと思います。はい、こんな感じでいいですかね。まあまた分からなければね、コメントなどで書いていただければ、こうやってコメントでこれをね文章に起こして返すっていうとね、かなりの長文になりますので、またこういうアンサー動画とか作ってね、お答えさせていただこうと思っておりますのでね、分からないことを対比されたいで分かることであればね、皆さんにお伝えしていこうと思ってますのでね、はい、どんどん質問いただければ、はい、お答えできるものはお答えしていきます。よろしくお願いします。はい、今回はね、このガンダムマーク2のカスタム機ですね、TT 小隊隊長機の、まあ、走行をどうやって考えて作られたんですかみたいな感じの質問だったと思いますのでね、コンセプトを決めて、時代背景を考えてっていうふうにしてやっていけばいいですよということでした。それではこの動画面白いと思いましたら、グッドボタン、チャンネル登録、ツイッターのフォローよろしければね、サブチャンネルもやっておりますので、そちらの登録もよろしくお願いいたします。それでは、さよなら。